も皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日もまたこの小さなウクレレを使いましていろいろな曲に挑戦してみましょう。さあもうちょっとでクリスマス。クリスマスにはクリスマス曲をやりたい。ハワイにありますクリスマスソング。この曲名はメレーカーリーキマカという、これメリークリスマスという意味らしいんですけどね、ハワイ語で。これの、この曲を、ウクレレでやろうと思うんですけど、英語の曲なんですよ、これ、ハワイで歌われる曲なんで。ちょっとだから英語ちょっと難しい、なんかいろんな、みんなで弾くにはね、ちょっと英語ちょっと難しいかなと思ったんで、ガズが、日本語、つけました。日本語と英語、両方で、やってみようと思います。これは楽しいですよね。コードはなるべく簡単にしてるガズレレ流です。はい、いつものように2バージョンやりますから、最初のバージョンは、初心者様でもなるべく簡単にできるようにした、初心者向け簡単バージョン。後半はちょっとかっこいい、こう、なんていうか、ノリノリリズムでやる、かっこいいバージョン。2バージョンやります。最後までご覧になってください。2バージョンで、日本語版と英語版、やりますからね。もう盛りだくさん、やっちゃいます。はい。ウクレレで、大好きな曲、弾いて歌う。これ、最高なんですよ。もうね、でも楽器私苦手なんだよな、とか、ちょっともう、私無理無理という方。ウクレレはね、いいですよ。すぐ弾けます。簡単なんです。はい。簡単。弦も4本しかないし、ちっちゃくてね、いつでもこう触っていられるのがいいんですけれども、簡単なだけじゃないです。始めたらわかるんですけど、ものすごく奥が深いんですよ。なんでこう、ずっとこうね、一緒にこう、時間を過ごせるね、大切なパートナーになってくれると思いますんで、あと音楽を聴くのをやるに変えるっていうのは、これ素晴らしいと思います。ぜひ始めましょう。今ご覧になってもらってるガズレレ YouTube を見てるだけで、どんどんウクレレで音楽できるようになっちゃいます。もうちょっとしたらこの辺にリンクあります。このリンク先の初心者レッスンはここというところにジャンプしてもらって、数字の1から動画を見てウクレレ触ってるだけで、あれ私もうできちゃってんじゃん、すぐなりますから、やった方がいいですよ。 YouTube ですかね、これ。いつでもどこでもちょっとした隙間時間にスマホでね、こうちょっと見てすぐこうチャカチャカってできるという、しかも無料。始めましょう。リンクあります。初心者レッスンはここ行ってらっしゃい。クリック、いってらっしゃい。そこには今までガズが取りためたありとあらゆる音楽が、800曲以上、もう900曲に近いかな、ウクレレ簡単レッスン動画としてアップロードされております。最新 J-POP、定番の J-POP、昭和の夏メロ、演歌、洋楽、ハワイアンソング、アニメの曲ってもういっぱいやってるんですけど、あ、ハワイアンの曲皆さん興味ある。ここにハワイアンの曲まとめてるんで、ここでちょっといろいろ見てみてくださいね。はい。そんな感じでもういろんな曲をもうやってて、ですよ。で、さっきのリンク先っていうところに行くと、曲で検索できたりとか、ジャンルボックスから選べるようになっていますので、お気に入りの曲、どんどんウクレレで自分でやっちゃいましょう。はい。それでは行きますよ。ガズレレ流、メレカリキマカ、やってみます。あ、シンプル簡単バージョンの方からやってみます。ワン、ツー、ワン、フォー。
愛のクリスマス曲メレカリキミカのガズレレ作日本語バージョンと英語バージョンやってみます。いかがだったでしょうか。ちょっといいですよね。なんかこう元気になっちゃう可愛らしいあの感じになったかなと思うんですけど、皆さんこれどんどん歌いますよ。日本語だもんだってめちゃくちゃ思いっきり歌えますよ。どんどんご活用ください。これはですね、動画のテロップと一緒にできた方もね、あの書いてくださいね。このノートに書く。あのテロップ見るだけじゃなくて、その書いたのを見て自分で演奏するのをおすすめしますからね。その時に、この私のノートを見て参考にしてください。まずこれワンブロックに4回弾きますからね。これ D1234123 こんな感じで進んでいってイントロやって、今ここから入ってきたんですけど、この赤く丸く囲ってるやつは日本語の歌詞ですからね。メレカリキマーカー、下は黒いのは英語ね、赤い字が日本語版。はい、こんな感じになってます。ですごくシンプルですから、ね、コード進行はちょっとこれ参考までに、まあこれ英語だからね、英語の歌い回しはやっぱちょっとさすがに、慣れが必要かなと思うんですけど、こんな感じでガズは書いております。参考になればと思うんですけど、日本語の歌詞もよかったらこれ、歌ってみてくださいね。はい、こんな感じで一時停止するんで止めといてください。ちょっとわかりづらいって方は動画のテロップ止めて一時停止しながら動画のテロップを書くのもおすすめですけれども、はいですか。はい、じゃあ次のブロックね、ここ行きますね。はい、どうだろうね、ここが最後のブースで、はい、こんな感じになってます。今のはだからこの日本語でまず最初にバーっとやって、でもう一回頭から今度英語でやり直したっていうのが今のやったバージョンでございまして、でここにこういうのちょっと書いてあるでしょ。これからやる後半のかっこいいバージョンでちょっとかっこいいアレンジをやりたいと思います。ということで出てくるコード解説。Cと、あ、これコードね、6個ですよ。コード6個。はい。まず Cと C7、F、A7、D7、G7 ということで、これはですね、よーく見てください。結構なこれね、入門コードなんですよね。コードちょっとよくわからないなって方はですね、ちょっとこの動画を見てもらいたい。ガズレレ必須コードというね、コードのグループ、あるんですよ。このガズレレ必須コードって一体何だという方いらっしゃると思うんですけど、これね、音楽やって歌うためにコードっていうのを覚えなきゃいけないんですけど、実はコードってもう星の数ほどあるんですよ。全部覚えようと思ってもうわーって困っちゃうじゃないですか。でも皆さん、よかったです。ウクレレで音楽をやろうと思ってる皆さんは、ウクレレにとってですよ。めちゃくちゃ便利で、役に立って、助けてくれる、ものすごいこう、親和性のあるコードがあるんですよ。それをガズレレ必須コードというふうに名付けておりまして、10個ぐらいあります。わぁ、10個もあるのかって思うでしょ。でも、1個ずつ見たらね、こう、1本指で押さえられるコードとかいっぱいあるんですよね。はい。それを、1個ずつ見たらコード簡単なんだけど、10個いっぺんに覚えようと思うとちょっと大変でしょ。だけど、このガズがですね、わかりやすく頭にスッと入れるような10個ぐらいのコードはね、すぐ覚えられるような楽しい動画を撮ってます。ここにリンク貼っておきます。ガズレレ必須コードはここで覚えるのがポイントです。楽しく覚えましょう。その10個のうちの今日出てくる6個ですんで、気楽に。入門コードですからね。やりましょう。はい。はい、じゃあこっから、かっこいいバージョンの解説に入っていきます。かっこいいバージョンはですね、やっぱりリズム。あのこう、ソリでさ、ジングルベルがこう、シャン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 ってこのサンタがこう行く感じですよ。ちょっとハワイとサンタさんとかあんまりこうイメージがね、結びつかないですけど、ほら、空飛んでくるわけだから。それは大丈夫ですね、きっと。はい、どんなリズムか。ここにも書いてあるんですけど、8ビートと、ルンルンビート、まあ、シャッフルっていうのを跳ねたリズムですね。こんな感じでやってみると、ちょっとこんな感じでいきますよ。ワン、ツー、スリー、フォー。かっこいいでしょ。軽やかなのがいいんですよ。これはですね、まずシャッフルというリズムなんだけど、チャッカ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 っていうリズムなんですよ。普通のリズムってワン、ツー、スリー、フォーでしょ。シャッフルのリズムっていうのはタッタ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 、ちょっこちょっこちょこ、これジャンプしてる、跳ねてるリズムなんですね。これで8ビート。8ビートっていうのは基本はジャンジャジャパチャジャンジャンジャジャパチャジャンっていうリズムなんですけど、これをシャッフルでやるとチャッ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 ってなります。さらに、今ちょっと聞いててもらって分かったんですけど、ちょっとね、今、二つの弾き方、比べますからね。最初はこうです。じゃんじゃんじゃん。はい、次の弾き方。分かったっす、違いが。アクセントがちょっと違うんですよ。最初は、ダンババンババンだったでしょ。次は、ドゥンダドゥンドゥダンドゥンダドゥンドゥダン。はい。この差をつけます。この強弱。これをルンルンビートと名付けております。はい。だから、8ビートのルンルンビートのシャッフル。トンダトス、トタン、トンダトス、
の大小、ちっちゃくでっかくですかね。こんなリズムでやる。まずただ今日のポイントになるのは、8ビートというリズムと、ルンルンビートというリズムがある。ルンルンビートっていうのが面白くて、こういうルンルンビートはこうです。これと8ビート混ぜる感覚。この2つの弾き方、ちょっと、練習してほしいんですけど、ここにリンク貼っておきます。このリンク先は、ウクレレでできるリズムのいろいろというガズレレホームページの1枚で、その中から、この2つの弾き方、8ビートの基本と8ビートと、ルンルンビートをちょっと見て、これ掴んでください。これは結構楽しいリズムですよ。はい、体をまず揺らす。これ、ルンルンビートっていうのはね、どういう風に やればいいかというと、その名の通り、ルンルン気分でやらないと、軽やかで楽しそうなリズムが出ないんですよ。だからこれはルンルンビートの8ビートなんで、こんな体ごと持っていってのこれやるやつがいいですからね。そこでまた歌うわけですから。はい。この楽しさをこう、伝える。こんな感じで行くのがいいんじゃないかなと思います。はい。でですね、この曲が結構淡々とこう続くんですけど、今回、一番最後の最後で、最後に決めを入れたいと思います。ちょっとね、やってみますね。ワン、ツー、スリー。メリーメリークリスマス。メリーメリークリスマス。メリーメリーメリークリスマス。トゥユー。じゃがじゃん。これで終わってます。まず、最後ね、C で一回、1弦の3フレットで、バーンと止めて、次、この、一弦の6フレット。全部弾いていいですよ。一弦の6フレットだけ押さえて全部弾く。次7フレット。メンデーでこう終わろうと思います。もう一回。メンデーメンデークリスマス to you! C、6、7。で、C でジャカジャンって終わる。かっこいいでしょ。はい。一弦の6、これで最後の最後をかっちょよく決めたいと思います。はい。そんな小技も最後にちょっと織り交ぜながら、ガズレレ流、日本語版と英語版でいきます。またかっこいいバージョン。メレカリキミカかっこいいバージョンガズレレ流。やってみる？ 1, 2, 1, 2, 3. メレカリキマカメリークリスマス。ハワイのヤシの木揺れる島からあなたに届けます。太陽と緑輝き、夜には星もきらめく。メレカリキマカメリークリスマス、ハワイのクリスマスソング、ガズレレ作日本語バージョンと英語バージョン。ちょっと長いですけどやってみました。これどう？このね、このルンルンビートつん8ビートとルンルンビート気持ちがいいですね。やっぱりこのウクレレにはね、もうほんとこの弾き方ぴっ
ったり、はい、ちょっとねでも難しいですよね。こう体を揺るするあとこうシャッフルダンダンダスカチャッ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 カこの基本的なこのチャッカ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 っていうリズムをすごくこう感じないとですね、この途中で気がついたら普通のリズムに戻っちゃったりしますから、はい、こうルンルン気分でやるのがポイントだと思います。楽しくクリスマスソングやっちゃいましょう。ありがとうございます。はい、ガズレレですけどこのちっちゃいウクレレ持って日本中を飛び回ってるんですけど、ちょっと来年の予定まだ公開になってないですけど、もうちょっとしたら公開します。あとでもねちょっとねこの後このウクレレの情報とか本をいろいろ出してるんです。教則本とか人生の本とか、はい、そんなガズレレの最新情報この後動画ちょっと引っ付けておきますんでご覧になってくださいませ。チャンネル登録もぜひお願いします。さあ楽しく音楽やりましょう。音楽はね聞くのも最高だけどやる方がもっと最高。どんどん音楽やりましょう。それではご案内動画どうぞ。はい、そういうわけですね。とりあえずはですね、もう何はともあれ、ガズレレ .com ホームページをご覧になってください。ここにリンク貼っておきます。で、最新情報なんですけど、イベントはですね、ちょっと年内のイベントはもうちょっとソールドアウトが続いちゃって、参加できるイベントは申し訳ないことはないんですけど、来年、もう山盛りで今計画してますんで、情報をお待ちください。そしてこの、今、毎日ガズさんが使ってるこのガズのわがままウクレレ、これベトナムで作られてるオール単板のめちゃくちゃ高品質なウクレレをなんとかこうリーズナブルに届けようってプロジェクトなんですけど、昨日、事前予約販売をまた再開しました。そのところコンサートサイズはもうあっという間で当日なくなってしまう。予約注文分はソプラノがあと若干ありますんで、もし興味ある方ちょっとホームページ見てください。あと本もいろいろ出してますよ。本、はい、リットミュージック社から出てるこの黄色い本が今来てます。来てます、はい、これめちゃくちゃわかりやすいんでお願いいたします。あと主婦の友社から出てる人生を語ってるいい本も出してるんですよ。こちらも必読です。ぜひ皆さん読んでください。ブログとかね、サブチャンネルガズトークっていうのもやってるんですよ。もう盛りだくさんですからガズレレは、音楽だけじゃなくてやっぱライフスタイルというかもう本当にそういうとこまでねこう楽しくいこう、こんな風にコンセプトでやってます。音楽ね聴くよりやる方が楽しい。どんどんやりましょう。ありがとうございました。それでは皆さんさよなら。